ください。今日はですね、那須岳に来ました。今、那須岳に向かってますけど、あいにく台風で、何も見えない状況でございます。真っ白ですね。ガスがすごくて、あまりにも紅葉が見えない状況なので、どうしようかとは思いつつ、歩いてある写真というか、例えばここの石のあたりに、ある紅葉とか、それを何か無理やり撮っている感じでございます。今、那須高原ですね、那須塩原駅から、今のロープウェイまではバスで、だいたい60分ぐらいですね。そこから今、那須のロープウェイから降りて、また当然ではないんですけど、一応当然山には登っている感じでございます。ちょっと足元が滑りやすくて、あまりにも当然の対策とかもしてないので、ちょっと歩きにくい感じはありますね。今回台風の14号で過去明日ぐらいにはここに日本には接近するという情報は出てますけど、良かったのはちょっと風がないという状況が一番良かったかなと思ってます。今傘も差しながら歩いてますけど、すみません。メガネが曇っちゃって何も見えないので、一応ここで一旦終わります。ここすごくないですか？石の形が結構絵のようになっているというのか、結構晴れになったらとてもいいかもしれないですけどな。でもこれでもガスがあって、幻想的な写真にはなるかなとは思ってますね。はい、ここで写真1枚撮るかなとは思ってますので、一応撮りますね。だいたい F8 は F8 派なので、私はそれな F8 は固定にして、次にシャッタースピードとか ISO とか上げる状況が多いですね。で、今回は ISO は普通だったら100ですけど、今回は320にして、シャッタースピードは65の1で、手ぶれしないという状況なので、ここで1枚撮ってみます。はい。上までは今登ってきましたけど、結構ロープウェイの駅からはここまで今歩いて30分ぐらいかなと思ってます。写真、傘がやばい。
六本木の線上駅の中の休憩中です。駅の中はこういう感じですね。外に見えるところがあって、そこから眺めるのが一番綺麗かもしれないですね。はい、今日は眺めないのでそのまま中で休憩しています。中は暖かくて、あと配電とかもあるからいいですけど、あとテレビもあって、那須の広告みたいな感じで景色とかも見えますね。結構大きい場面ですね。こういう感じです。あとはここは大抵一応外に向けます。はい、ここが自動販売機がね、結構種類が揃ってて結構いろいろ選べますね。今回寒いので暖かいの方だとここの辺とか、冷たいだとここら辺ですね。はい、ここが出口。ここから出ると何か当然できるという状況ですね。そう、焼きそばと中そば。ここにもいろんな種類がありますね。結構ね、当然する人が多いので、雨の日でも結構来ますね。ここが今ハロウィンなので、綺麗ですね。綺麗というか季節のあれですよ。そう、人が多いですね。思わないぐらい多い。ここにも多くて、ちょっと声が小さくてごめんなさい。いやー、ここに座りますね。今からですね、ロープウェイが11時40分に来るということなので、今から下に降りようかなと思います。ロープウェイはね、だいたい20分間隔で運行されているみたいで、ちょっと逆ですけど、はい、これ往復で1800円ですね。ですけど、那須塩原駅からバスのフリーパスを買うときはね、1割引にされるんですよ。今日は、1800円を、1割引されて、1620円になりました、往復で。なので、もし那須塩原駅から来る方に対してはそのフリーパスを買う方が一番お得かなと思いますね。はい、今から降ります。で、外はまだ雨なので、ちょっと、下にちょっとね降りてから写真撮ろうかなと思います。じゃあ今から向かいます。今から降ります。よいしょ。
はい、お待たせいたしました。発車いたします。ここはですね、那須六駅、北の駅です。逆になってる。ここに、今バスが止まっているんですけど、このバスに乗ってから那須塩原駅に行こうかなと思ってます。でも今日フリーパス立ってるので、途中で何か降りてからいろいろ写真撮ろうかなと思います。雨がひどくて、なんか観光バスとかもあるみたいですよ。登山する人たち、先ほどいっぱいいましたよね。そのバスを乗ったかなと思ってます。